はい、皆様こんにちは。コミット TV 八木でございます。本日はコミット銀座一押し商品をご紹介したいと思います。今回ご紹介するのはロレックスシードエラリファレンス16600になります。セミヴィンテージの有料個体になります。最後までご視聴よろしくお願いいたします。それでは今回の商品をご紹介していきたいと思います。ロレックスシードエラリファレンス16600シリアル U 版の1997年頃製造の個体になります。こちらはすでに廃盤のモデルとなっております。 R 版から V 版まで製造された5桁スポーツモデルの中でも武骨で男らしいモデルでございますね。武骨なモデルだけあってケースベゼルの厚さも他のモデルと変わります。写真の方は5桁のサブマリーナリファレンス16610との取り比べになります。上がシードエラリファレンス16600になります。 1220m の水圧に耐えるため約 15mm と少し厚いケースとなっております。ちなみにサブマリーナリファレンス16610は厚み約 13mm です。シードエラ好きのお客様からは厚さがたまらないというようなお声も聞きますね。 U 版の最終トリチウムの個体になりまして、針インデックスはうっすらアイボリーに変化しています。トリチウムダイヤルは非常に綺麗なコンディションをキープしています。ケースブレスレットのコンディションこちらも魅力的です。ミドルケースはエッジの立った素晴らしい状態になります。ヘアラインも美しいですね。ブレスのヨレもほぼ感じられません。グラスプコードは年代一致でございます。付属品は箱保証書、国際サービス保証書が揃っております。何より嬉しい点はメーカーにて2020年11月にオーバーホールが行われているということです。安心して使っていただける個体になっております。針ダイヤルコンディションが良いためパーツの交換なしで完了しております。リストショットもほんのり綺麗に焼けたトリチウムが素敵ですね。無骨なモデルシードエラリファレンス16600、直近でメーカーオーバーホールが完了しているオールトリチウムの有料個体になります。条件の揃った5桁のシードエラトリチウムの個体をお探しのお客様、ご検討よろしくお願いいたします。はい、本日の動画はいかがでしたでしょうか。セミヴィンテージのシードエラ、非常に素敵な個体だと思います。価格に関しては税別で118万円、税込みで129万8000円でございます。5桁のモデルが価格が高騰してきておりますので、気になる方は早いうちにお問い合わせをお願いいたします。コミット TV では毎日高級時計にまつわる情報を配信しております。チャンネル登録がまだのお客様はぜひ登録をお願いいたします。動画の内容がいいと思っていただいた方はいいねボタン、こちらも忘れずによろしくお願いいたします。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。また皆様とお会いできることを楽しみにしております。ではまた。